皆さんどうもタイガです。お疲れ様です。今回ですね、皆さんを驚かせてしまうかもしれません。キャラ強 P グランプリの、今日から始めましたマーマンさん、はい、ここまで上がりました。はい、ですね、強すぎるこのキャラ。まずステータスがですね、底力今2かな。はい、鎧と頭に1回ずつ振ってる感じの攻撃振ってる最中ですね。で、団子は振ってあるけどっていう、まだこの中途半端なステータスで、激レアも全部フルじゃないこのマーマンリーダーで強P はなんか 3敗して150減って、でひたすらあと30連勝ぐらいして、ね、連勝じゃないけど30勝ぐらいして150戻った感じですね。約で全然増えなくて、まあでもキャラ強 P がなんかボンボン増えてって勝手に900まで来ました。今回そんなマーマンを使ってやっていきたいと思います。マジで強いんでリーダー見てほしい。まあ、今回ハンデギャップってのもあると思いますけど、やっていきます。よかったら皆さん最後までぜひご視聴ください。それではやっていきます。マーマンを、まあ、使っていくんですけど、なんだろうな、もったいぶらないで使っていくと良かったっていう印象でした。はい。で、かなり強い。まあ、スライムとか引けるとマジで相性いいですね。まあ、オークとかでもいいですけど、できればスライム。多段攻撃になりますんで。今回は裏レドガですね。やっていきます。で、やった感じ、やっぱ地上張れるキャラが欲しいなっていう印象でした。行ってみようかな。どうだろう。ちょっと太っちょいっぱいわーって言って一気にゴリゴリ攻めてみていいですか。いや、マジで強かったっす。実際迎撃がレドガのみなんで丁寧にいきましょう。バーサーカーリーダーかな。もしかしたらバーサーカーリーダー一体は下降りてきてほしいな。オッケーオッケー。はい、はい、ここ太っちょで置いちゃいましょうか。まさかリーダーっすね。めちゃくちゃ強いこれ。 HP はステータスがやばい。はい、落ちます。あー、倒しきれんかそれ。ちょっと残ったの痛いな。まあ、ただなんか豆頑張ってますね。だいぶまあまあ強くないですかこれ。倒したよこれ。倒しちゃった。ブルが来ましたね。この相手相当きついって。打つか。相手だいぶコスト使ってくれてるんで悪くない流れ。ケトシも倒してくる。上ボスが消えてるんですよね。できればそこね、臭い水入れてほしいですけど、そんな美味しい話もないかな。はい、こうやってもらってまあまあいきましょうか。で、ネズミも行って。上はね、あの、ボス消えてますけど、まあ問題ないでしょうと。これボス恨む。あの、ひらめきん使ってね、全然死なないんですよね。さあ、来た。じゃあ、マーマンで。はい。倒していく。勝ちましたね。OK。マーマンが強すぎます。マジで。本当に強すぎます。戻らないや、最後。OK。マーマンが強すぎるんだよな、マジで。というわけで、完勝。4体残ってますね。マジで強い、こいつ。本当にやばいわ。さあ、続いてやっていきましょう。いや、マーマンのやばさはね、よく分かったと思う。ただ、今回2個取りでだったと思うんですけど、4個取りでの、あの、真ん中2個じゃなくて2個なんか横並びとか、まあまあマジでやばいっすね。そこが多分一番やばいと思う。コマドラは悪くはないけど、できれば地上を張りたいんですよね。 できれば足が欲しい。そろそろ妥協ラインに入る。もう一回回せるな。シャッフル回数的にいきますか。ちょっと妥協で、そこまでいい札ではないかな。で、マーマンをリーダーにしてるんで、オーク優先枠にして、逆にハーピーを枠外にしました。まあ、状態異常かぶっちゃうからですね。さてと。で、このマーマンのいいところなんですけど、周りに足がいるか否かでも話変わるんだけど、これが強いんですよ。これがね、超強いんですよ。取れるんですよ、これで。倒しちゃうんですよね、全部。魔法リーダーかな。あー、魔法リーダーっすね、これ。火力高すぎ。
ACP やばすぎ。さあ、あられ置きましょうか。今回あられ引いてるんでラッキーですね。さあ、ムチャホーレを吹き飛ばしてって。ああ、いい感じ。ここ倒して。いいよ。まだ魔法10体ぐらいかな。あと11体か。数ちゃんと数えてなかったけど。すごい、ハープ植えてあげようか。なめここ。火炎棒入れてくれたらマジ神。入らない。入れた。狙い。ただまあ、魔法によってやられちゃうんで、アラちゃんは。しょうがない。ただ、いつ攻めるかっすね。アシュラもいるのか。ちょっと無双のワンチャンゲ怖いっすね。ただ、まあ、そろそろ行きましょうか。もう一回ハーピー置いてあげて。まあまあ、2分行こうか。まあまあだけでやれる。さあ、これもやれる。オッケー。そろそろね、大型行き時。まあまあ、強い、マジで。まあ、終わりから見逃れてきたんで、ちょっと待ちましょう。まあまあ、強い。マジどうなってんだよ、本当に。まあまあ。これもコスト使わせるために、両サイド流します。あえて両方ともキャラ置かないといけないんで。で、上のアシュラ流せばいいですけど、シャラケで倒さなきゃなんないんで、もう一回流しましょうか。で、これ多分大型来るでしょ。あそこに。来るね。オッケーオッケー。で、動画いきますか。で、あられあられ、さあ、流してこう、流してこう、バンバン流してこう。ちょっとね、時間的に干渉いけないかもしれないですけど、本当はね、もっと早く攻めるとよかったかもしれないですけどね。ね、ワーマンね、まあ、今回いけないですけど、結構ね、城削る速度も速いんですよ。まあ、いい感じにダメも取ってくれるっていう。さあ、ナイス。あ、魔法でしたね。さあ、やっていきましょう。3戦目かな。頑張りましょうか。まあ、ワーマンのね、ワーマンが猛威を振るったり、まあ、他のキャラが頑張ったり、まあ、いろいろありますけど、まあ、腐らないですね、基本的にワーマンは。まあ、出されて嫌なキャラは、そうですね、まあ、マリオネット、あとは、まあ、アラレちゃんとか、まあ、あとはメタドラとか、マーマンのあれが効かない相手、そこら辺はちょっと苦手ですね。あとフランケンとかもちょっと嫌っすね。偉大神壊すのめんどくさいですね。大型来ないな。来てほしい。来たな。まあまあまあいいんじゃないですか。さてと、この配置どうしようかな。バイク1本で済ませたいですね。できればスライムワーマンバイクで攻めたいんで、バイク1本で済ませたいんで撃っていきましょう。取れた取れた取れた。ナイス。中ぐらいいっちゃおう。もう全部キャラバレてもいいや。まあ、リーダー見ないんでね、全然まだバレてないですけど。で、一応ですね、マーマンが一方的に殴れる位置があるんですよね。あ、今これダメだな。もうちょっと覚悟するのダメや。で、相手も中ぐらいいんのか。ちょっと痛いな。死ぬな、マーマン一体。あ、生きてる。臭い水欲しいね。あとちょっと、まあ、スライム置きましょうか。で、アラルちゃん来てますね、今回。アラルちゃんちょっとめんどくさいですね。で、ここは倒せる。さあ、そこも倒した。そこ分裂するスライムでしょ。めちゃほしてほしいな。オッケー。もう2分いっちゃいましょうか。これがね、あの、複数マーマン出してるときにアラルちゃんがスキル打つとちょっと痛いんですよね。あと1本なんだろうね、相手のキャラ。死んじゃった。まあまあまあ、流れ別に悪くないから。なるほどね、チビブルリーダーかな、もしかしたら。もしかしたらチビブルリーダー片方やりたい。これ、あー、これチビブルリーダーですね、確実に。これチビブルやんないとレドが一生使えないんで、チビブルやりに行きます。オッケー。オッケーオッケー、もういいや。そこ残ってんだよな、あれ。ちょっとこれ間に合わないかな。どうかな。バイクは行くけど、吸い込むから、あ、吸い込めない。
最後のクイーンのスキルが痛い。いやこのアモンの相手がうまいですね。しっかり守ってきましたね。チームのリーダーか、残念。ただやっぱマーマンすごい強くて負けのビジョンが見えないっていうね。ナイス。さあラスト頑張っていきましょうか。ラスト、うーん、マーマンのもうちょ最後マーマン無双で終わりだな。マーマン無双で大型も中型も全部ぶち抜いて勝ちたい。何かいい札来い。あー行きますか。まあ、ブルガとちょっと相性がいいのか分かんないですけどね。一応あの渦潮多段攻撃なんで回ってるところはそこはまあまあと火力高いんですけど、別に臭い水でどこであの渦潮避けられたら意味ないんで、相性がいいかどうかちょっと分からない。でまあまあとブルガ両方とも近距離別に抑えきれないんで、そこがちょっと気になるかなっていった印象ですかね。さあちょっとちゃんと打ちましょう。飛んでない、危ない。とりあえずスライム、まあまあカメ、ワンチャンカメリーダーある、ワンチャンカメリーダーある。いやわかんないなこれ、このステステはこのステちょっとわかんない。オジハウ、あ違う方いっちゃったな。もう一本カメ来ないかな。もう一本ね、神出してくれたらね、すごい美味しいんですけどね。ただ、オジハウ、あまりにも引きですね。スーパー引きオジハウ。攻める気全くなし。どうするか。神2本来た。で、ここでヘッジ切って、ド発点。さあ、これで、奥行っちゃったな。まあいいか。本当はこう、中型欲しかったですけどね。まあしょうがない、時間的に問題ないと思うんでいっちゃいましょうかね。レドガも行きたいな、できればできればレドガも行きたい。そう来るか。じゃあちょっと待ちで、はい、そういうねパターンがあるんでね、運ゲーパターンで負けたくはないのでちょっと待ち、丁寧に冷静に丁寧に、はいはい。アシュラの無双ゲーですね。絶対当たると思った一発で、もう絶対一撃で無双入っちゃった今。でもこれ倒せますね。オッケーオッケー、これまあまあ強いですね。さてここからおじはん恨むなよ、それ恨まなくていいって。ただカメアンチなんでかなりきついけど、ここでマーマンが、マーマンが前に、いや、いかないか、惜しいな。やっぱアビカメでしたね。これカメオジハウじゃないですか、もしかしたら。ポセイドンだもんな、もう片方。ワンチャンカメオジハウ説ありますよ。えぐいな。カメオジハウ、スライム、ワウルフ。はい、というわけで皆さんご視聴ありがとうございました。ここまで行きました。まあまあ、なんか普通に1000とかいけそうな、そんな流れがあるんで、ちょっと1位狙ってみますか。底力まで振り切ってないけど、でユキンコがですね抜かれてるんですよ。なのでユキンコも頑張んないといけないんで、ちょっとやらなきゃならないキャラが多い。どうしようって感じですね。困った困った。このハルト、このハルトさん誰だろう、わかんない。これ誰かわかんないですよね。もともとこの名前でやってるのかな。であとはこの、ああ多分ギルガメさんかな、多分わかんないですけど。でこっちのアーが多分バージさん、マダランドバージの、あ違うこっちじゃない、どっちだ、うん、どっちだろう、わかんない。どっちかがバジさんですね。下かな、下ですね。2020じゃないと思う。多分2019。うん。結構激戦になりそうだけど。まあ、それぞれやりたいですけどね。マーマンとユキンコをちょっと今気になってます。はい。頑張ります。というわけで皆さん、今回もご視聴ありがとうございました。よかったら皆さん、チャンネル登録の方、ぜひよろしくお願いします。そしてまたよかったら、ぜひご視聴ください。それでは、お疲れ様です。